リモートニュースの時間です。イベント業務春の道の駅祭り in 川俣が行われました。ゴールデンウィーク中に春の道の駅祭り in 川俣が開催されました。コロナ対策もしっかりと、検温、名簿制作、アルコールなども準備しました。今年入った新人は初めてのイベント業務でしたが、明るい対応でいい人材だと思われます。イベント業務の一方、 CIA 一課では中継業務が同時進行で行われていました。以上、リモートニュースの時間でした。